コップ、鉛筆、花、コップ、鉛筆、花。ここにコップがあります。ここに鉛筆があります。机、机の上、机の下、机の横、上、下、横、上、下、横、上、下、横。机の上、机の下、机の横、机の上、机の下、机の横。机の横に鉛筆があります。机の上にコップがあります。机の上にコップと鉛筆があります。机の上に花があります。机の上にお花が、横にコップが、下に鉛筆があります。鉛筆は机の上にあります。鉛筆はどこにありますか？お花はどこにありますか？花は机の横にあります。コップはどこにありますか？コップは机の上にあります。鉛筆はどこにありますか？鉛筆は机の下にあります。今日のまとめ。ここにコップがあります。ここに鉛筆があります。机の上、机の下、机の横。机の横に鉛筆があります。机の上にコップがあります。鉛筆は机の上にあります。鉛筆はどこにありますか？鉛筆は机の下にあります。今日はここまで。またね。